ました。灰島、こっちは灰島。整列や。俺たち優勝や。ああ。灰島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 。やっとこさ勝たせてはもらったが、いやいやお前さんたち手ごわかったの。お疲れさんでした。ありがとうございました。三村君、はい。君はこれからが何倍も強うなるやろな。全国に持ってってやれんで、すまん。三年、前に。公平、これ。これ。三年間ありがとうございました。来年はこいつらが挑戦者として来ます。また応援よろしくお願いします。お願いします。灰島、大丈夫なんけ？ああ、多分。本戦に影響ないといいけどな。あいつだけは替えがええんやろ？なあ、三村。お前、膝痛めて。ああ。最後、お前に止められるとはな。正直言って舐めてたわ。大学でまたやろっせ。俺、復帰すんのにちょっとかかるかもしれんけど、今度はそっちが首洗って持っとけや。三村。
おお、泣き虫克服したんか。お前が泣かんのに俺が泣けんやろ。俺は結構さっぱりしてるけどな。お前を犠牲にして自分が無事でよかったなんてクソったれなこと言わなあかんくらいやったら負けてさっぱりしたわ。スバル、だからって別に気緩んで負けたわけやないぞ。ガチで叩き潰された。あのサーブミスとか、あそこで俺が自信持ってアウトって声出してればとか、今何個も思い浮かんでる。密戦試合なんて絶対ありえん。みんなで戦ってたんや。お前一人のせいなわけ。分かってるけど、あのどれかの一点で変わってたんや。デュースになったセット全部競り負けたんやぞ。一点を俺が引き寄せれんかった。負けたなかった、勝ちたかった。どうしてもスバル、スバル、スバル、オチ。じゃあギプスが当たっていた。すまん、すまん、連れてけんかった。謝んなや、絶対謝んな。一人で後で泣く気やったやろ。お前一人で泣かせんぞ。アホ、誰が泣くか。監督、先生。監督、すいませんでした。小学生の時から8年も待ってくれたのに。アホ、待ってたんは俺の勝手や。ようやってくれた。出し尽くして負けたと思ってる。勝たしてやれんかったのは俺の力不足や。スバル、すまん、すまん、スバル、スバル。すまん、みんな、すまん、すまん。戻ってこよう。たとえ託された夢がなくなっても、こんなにも悔しいという気持ちがあるなら戻ってこよう。手術してリハビリしてまたバレーしに戻ってこよう。ここ俺んち。お、コンタクトしてる。今日試合。雪で中止だっけ。あ、起きてた。先輩、はじまいましたよ。お、ここか。お邪魔します。失礼します。お邪魔する。わざわざ来たんですか。お、ま、言い方言い方。黒番地で祝勝会してくれるって言うんで、みんなで乗せてもらってきただけや。しん、お。あ、ほん。じゃん。男子優勝、七府精英高等学校。選手の皆さんにはメダルが贈られます。あ、おめでとう。あ、ありがとう。ありがとう、はじま。お前が取らしてくれたんや。ほやけど俺はまだ勝てると思ってる。夢物語を言ってると思うか、ハイジマ。夢じゃないです。全員の8人で東京体育館のオレンジコートを踏む景色が俺には最初からはっきり見えてます。いいかみんな、もう一度確認するぞ。この間のサーブ対決の時の約束はきっちり守ってもらう。
4位のお前らは中間テストから全教科得点を 20% 上げる。3位の2人は同様に 10% 上げ、お前ら2位は 5% や。達成できん教科あったらさらにペナルティやぞ。なんで1位だった俺まで。お、1回戦の相手決まったぞ。相手は、もうちょっと、心の準備がまだ。松風高校、徳島県や。松風高校、つえとこですか。うちと同じ初出場校やったはずや。正直なとこまあまあラッキーやな。あよっしゃ、ほんなら1回戦突破。この位置、え、うちは3回戦で第1シードと当たりますね。マジか。第1シードってことは一番強いところが第1シードだ。インハイと国体2大会制覇中の今年の全国王者、福岡の強豪三星高校。通園か。そりゃ強いだろ。4回戦圏内に形勢が来たな。最激戦区、東京第一代表慶成学園。やべえなそれ。とにかく強えんやな。ああ強いな。おいおい、みんな何へこんでるんや。うちは初出場、挑戦者としてぶつかっていくしかないやろ。一個でも上を目指して戦うぞ。やるしかないやろ。今から出場権返上するわけにもいかんのやし。まあもともとうちには失うもんもないしな。ああ三星も形勢も恐れるに足らず。おお、こうなったら全国制覇や。よっしゃ。よっしゃ。灰島な。灰島どうした。うん、別に何でも。なんやテンション低。ちょい早く来すぎたかなあ灰島。ああ、どうしたんやお前、どっかおかしいぞ。うん、お前がそんなテンション低なったんて抽選会の。なあ大きい、俺ら春高優勝できると思うか。そこに目標を据えんのは現実的でねえやろな。もっとこっち来い。控えも6人ポットでの弱小チームが全国制覇した例なんかないし、現実はそう都合いいもんでねえやろ。ほやな、現実的な目標はベスト4センターコートや。それも旗から見たら師匠門の目標やるけどな。俺のもう一個の目標の方が旗から見たらもっと失笑もんかもしれんぞ。お、なんやそれ。あの試合が俺にもう一遍夢与えてくれたんや、灰島や三村が。あのな、俺大学でもバレエやるわ。自分にできることをまだ諦めんでもいいんやねえかってあの試合が思わしてくれたんや。え、笑うとこか。俺はお前がバレエやめる気やったなんて何も聞いてなかったし、お前がバレエから離れられると思ったこともなかったぞ。どうせ俺はバレエ以外には何もない人間や。青木、お前は俺と違うで、バレエ以外にできることやっていくらでもある。俺みたいにバレエにしがみつく理由なんて全くない。ほやで、今から言うことは俺の本当に身勝手なだけの願望や。しもう少し一緒にやらんか、俺と。なあ灰島、お前も優勝はできんって思ってるんけ。優勝する気だよ。俺はできないとは思っていない。え、だってお前抽選会の日からテンション低かったやろ。一喜一憂してもしょうがないだろう。序盤で強豪と当たった方がチームのレベルアップになって後半が楽になるぐらいだよ。お、全然普通に平常運転やな。こうやったら昨日のあれなんでテンション低かったんや。もやもやしてたんだ。ん？足りないんだよな。足りないって何が。小田さんにもみんなにも県大会よりもっといいメダルを取らせる。でもそれだけだとなんか足りない。もっと何かでかいものが欲しい。いやお前アホやろ。こんだけって
十分すぎるくらいバカでかい目標やろ。心配しそんじゃ。お前が県大会で満足するわけなかったわ。ほんとこのバレーボールバカが。大学生が練習相手って。せっかく副砲の畑監督が合同練習に誘ってくださったんや。こんなチャンスまたとはないぞ。おや、一つでも多く吸収してアルコーに持っていくぞ。いいなお前ら。おー、タオル使うか。サンキュー。ああ、これな、持たされてるだけで全然歩けるんやけどな。そうですか。仕上がりはどうや。年明けたら出発やろ。え、はあ、そうです。なんや、ちょんと大人しなってもて。もう睨んでこんのけ。理由ないですし。もう敵やと見なされてえんってことならそれはそれでへこむけどな。えっ、マジか。おい、マジでへこむわ。練習見てたけど今日のお前、代表戦の時みたいな集中力がなかったな。あれじゃただのちょい上手いやつと一緒やぞ。三村さんは春高で勝つってだけでモチベになりましたか。ああ、よりにもよって俺にそれ言うか。俺が3年間どんだけそこを目指してきたか分かって言ってるんやったらどえらい神経してんな。すみません。たく、ほんと妙なやっちゃな。全国で叩きのめされてへこまされてこい。上には上がいるぞ。はい。あの、バレーできない時間はきついっすか。あやな、きついぞ。練習やってんと体力余りまくるで、夜寝れんし。そうするといろいろ余計なこと考えて悪い方悪い方に落ちていきそうになる。俺、前に言われたことあるんです。でも、もしバレエに裏切られることがあったらお前は案外脆いんじゃないかって気がしてて。クロバにも行き急いでるって言われて。怪我した選手ってのはみんな後悔するもんやけど、そん時になって初めて見えるもんもあるぞ。勝手に周りを流れてくだけやった景色が初めて止まって見えるんや。走ってきた場所がどんな大事な場所やったかが、こっぱずかしい言い方やけど、どんなに愛おしい場所やったか、どんなに戻りたいか。あえて大丈夫や。お前が怖がるようなことは何もない。同じチームでやってみたかったな。けどチャンスはあるんや。ジュニアとユース、わかるか。年明けに手術することになってる。大学は東京に行くで。そこでリハビリ続けて1年以内に復帰する。そっから結果出してジュニアに食い込む。まあお前やクロバは先にユースの対象になるやろけど、ユースとジュニア同時に招集されるやつも稀にいるぞ。選ばれたら海外遠征。俺らの相手は世界中の同年代の連中や。世界。ま、そのためには春高のセンターコートぐらい立たんと。俺ちょっとクロバんとこ行ってきます。どうも。下。おお。あ。タオルやるわ。おお。クロバ。なんや。今お前呼びに行くとこやったやろ。ユースに選ばれて。そんでジュニアにも選ばれるぞ。そしたら三村スバルとも同じチームでやれる。なんのこっちゃ。いきなりユースって。全日本ユースだよ。若手の日本代表チーム。選ばれたら海外遠征。
クロバ、一緒にやろう。ずっとバレーボールを。行こうぜ、センターコートに。うん、行こう。その先の世界に。